こんばんは。はじめまして。私の名前はアルレナ・レカサ・フタリと申します。レナと呼ばれています。インドネシアのジョブジャワのスラケン市に住んでいます。今年は21歳です。家族は5人います。両親と2人姉と私です。趣味はジョギングをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。行きたいところがありますか？はい、あります。東京タワーへ行きたいです。どんなところですか？東京タワー東京タワーの周りにいくつかの店とレストランがあって、美しい景色を見せることができます。何をしますか？食事をして、買い物をして、景色も見たいです。食べてみたい食べ物はありますか？はい、あります。うどんを食べてみたいです。どんな食べ物ですか？うどんの中にたくさん野菜や肉などがあります。味がおいしそうだと思います。好きな食べ物を教えてください。好きな食べ物は寿司が好きです。どんな食べ物ですか？寿司は日本の料理で、ご飯に魚や野菜や卵などを乗せたものです。車の免許が持っていますか？いいえ、ありません。これまで頑張ったことを教えてください。頑張ったことは仕事の時、貯金して、新しいスマホを買いました。これまで大変なことを教えてください。仕事で行くとき、雨が降っていますから、体が痛くなります。嬉しいことを教えてください。私の誕生日のとき、姉に新しい人形をもらってくれました。楽しいことは、家族と海岸を旅行するとき、たくさん写真を撮って気持ちが楽しくなります。今日は何月何日ですか？今日は15日の3月です。明日何曜日ですか？明日は月曜日です。おとといは何曜日ですか？おとといは金曜日です。どうもありがとうございます。失礼します。